電力や冷暖房を供給することができるんだけど、大量の二酸化炭素や排気ガスも発生させてしまう。そこで成田空港では APU の代わりに電力や冷暖房を地上から供給する GPU というシステムを設置しているんだ。 GPU を航空機につないでみてね。見てごらん。 GPU を活用することで二酸化炭素をこんなに減らすことができるんだ。 APU と比べておよそ10分の1になるんだよ。成田空港で使う水の量はおよそ年間250万トン。学校のプールにすればおよそ8000倍にもなるんだ。そこで少しでも水を節約するため、レストランで食器を洗って汚れた水をもう一度使っているんだ。そんな水使えないって？
は汚れた水はきれいになるために長い旅をするんだよ。まずは食べ物のカスなどの大きなゴミを取り去る。そして接触酸化層で微生物に汚れを分解してもらうんだ。次にとても目の細かい特別なフィルターでウイルスやそれと同じくらい小さな汚れを取る。そして最後に活性炭を通して匂いを取るんだ。このようにきれいにした水は中水と呼ばれ、トイレの水として使われるんだよ。また雨水も集めて浄水施設できれいにして冷房のための水として使っているんだって。